こんにちは、富士薬品の吉澤京子です。うちでは富士薬品の常備薬を使っています。頭痛、吐いたの薬でしょ、風邪薬、それに富士胃腸薬など、まさかの時にとっても頼りになります。富士薬品の常備薬はあなたの町のセールスマンがお届けします。会いたいです、はい、遠藤康子さんをお招きしております、はい、会いたいについて申し上げておきますが、その前に遠藤康子さんって一人の講演会とかトークショーとかあって、それを僕が聞くチャンスがあるんですね、はい、そういう時に必ず会いたい思ってらして、その大和書房からの会いたいを持ってて、この中から好きな言葉をって言って朗読をなさるんです、はい、でそれをステージでやってるんだったらスタジオでやってくださいというのが実は今日なんですね、はい、でその今日までにも実はたくさんのお手紙をいただいてまして、はい、本になった後でのお手紙の中から僕今日2人でね、読まなければ読みたいなというのを選んできてるんですが、中に犯罪で亡くなってお子さんを2人亡くしてらっしゃる方がいたり、事故で亡くしてる方がいたりして、しかもその犯罪の犯人が捕まらない、息子は死んだのにっていう、そういう方の思いっていうのは、ただ亡くなった方への思いとはちょっと訳が違う、とっても深いお手紙もいろいろあるのですが、でそれをですね、前半は僕とエリさんで読ませていただいて、で後半は安子さんにバトンタッチします。はい、さあそれでです、安子さん普段ほらあなたのトークショーというか、はい、普段森本さんの相槌言ってたり僕の相槌言ってたりしてることの欲求不満がその一人の時にうわっと出るんですよこれが面白い、これが楽しいの、一人の講演会が、僕はそれ聞いてて、なんだこの人って一人で喋れちゃうんだ、別に森本武郎のって言わなくても遠藤康子のって言ったっていいんですよ、タイトルは。それを本当に控えてるんですよ。なことないです。だから自慢の襟なんです、そこが。はい、でこれ今言った大和書房の会いたいという本はまた後のも続けて本にする準備を今してますのでね、はい、またそれはそれでその時にご紹介しますが、レコードの方がさっき言った穂口さんという方が作曲をなさって、で川口京子さんという方は、なんて言ったらいいんだろう、唱歌を専門に、唱歌わらべ歌というか、その明治大正の日本の歌を専門に歌ってる方なんですよ。でその方に会いたいを歌っていただく、だから子供 そのドラマティックな歌い方とは違うんですね。本当に邪魔にならない静かな感じでひたすら言葉を重ねていくという、川口さんの会いたいはその BGM にもとても似合うので、それを選んであります、はい、それでは安子さん、はい、散々さっきから2人でなんて言うんでしょう、プレッシャーをかけてるというか、もうこれで安子さんが読み違えたりしたらどんなに嬉しいか、いや路列が回らなかったらどんなに嬉しいか、いや不安ですそうなんですよ、この頃回らないんです、回らないんですよ、桃屋のコマーシャルがちゃんと読めたことないんですから、はい、そう、いや勉強させていただいてます本当に。だ我々はね、はい、その梅雨払い、梅雨払いってわかります、梅雨を払う、そう、安子さんの梅雨払いですよはい、先に、はい、先に行って鼻先に落ちてる梅雨をもう落とし、そうしないと安子さんのパンツがまたパンツが濡れるからパンツあなた、安子さんっていい話しようと思った時にあなたのパンツでめちゃくちゃになっちゃったんだからそうですよ、でもいつもすいません、めちゃくちゃにも失礼いたしました、はいはい、それではまず前半の部、はい、富山恵里永六輔でいただいている会いたいです。会いたい人といえばやはり亡くなった母、その母からよく聞いた戦争体験の中に、川崎大師に収容されていた連合軍の捕虜が毎日通う時に家の中を覗いていくのが気持ちが悪いということがあって、戦後ですが町内で女性を中心に疎開をすることになり、西部劇のように滅ばしゃを連ねて古川まで何日もかけて疎開したそうです。
途中荒川の河原で洗濯をした話をよく聞きました。その母に会いたいと思います。講師の渡辺さんです。おかみさんに会いたい。当時小僧の時、得意中の得意、おかみさんの酢豚は料理店よりうまいので、今晩何食べたいと言われると酢豚とよく答えたものです。自分はお盆になると夢に出てきて元気な姿を見るものですから。ちょっといいですか。この間小沢昭一さんがね、同級生を誘って横浜へ中華料理を食べに行ったんですって。それで小沢さんが探しといた美味しい美味しい中華料理屋さんでご馳走して、で帰りに中華街をずっと歩きながらふっと後ろで喋ってるのを聞いてたらね、酢豚が出なかったなってみんなで酢豚出なかったなってあの我々の世界は酢豚ってと憧れのご馳走だった時代があるわけですよ。でも小沢さんのズレッと見せば酢豚なんか出ない、もっと他のヒレとかいろいろだけど、そうじゃないのね、やっぱり酢豚でなきゃいけないのね。今それを今聞きながら思い出しました。はい、中野区上高田の飯田由美恵さんです。私の会いたい人は父と兄です。まず兄は娘がお腹に入っている時、20年前ですが、海で海難事故で亡くなりました。生前は本当にいろいろなことを教えてくれましたが、15歳離れているので遊んでくれた思い出もたくさんあります。でもその兄に会いたいです。そして父ですが、45歳の時に生まれたのが私、小さい時は若くはないのでとても嫌でした。明治生まれの一徹の父は口うるさくすぐ怒る父で、私は大嫌いな時もありました。でも言ってしまうと、なんで親孝行ができなかったのか、もう一度会って親孝行をしたいと思っています。坂戸市山口雅子さんです。私は戦争のために散っていった年半も行かない若い特攻隊の皆さんに会いたい。そして今あるこの平和はあなたたちのおかげですとお礼を申し上げたい。川越市の三久保近藤京子さんです。この春28歳の息子さんを亡くしています。その息子さんに会いたいという歌です。この主に頬を寄すれば暖かく、見まかりしとは信じがたかり。見まかりしこの傍らにいねし、やは穏やかな寝息耳元に聞く。見まかりしこの傍らにいねし、よは穏やかな寝息耳元に聞く。母一人子一人のその子見まかりぬ、支えなきあといかに行くべき。目覚むれば写しよにこの泣きを知り、絶望に浸り枕そばちぬ。山よりも高き孝行してくれし、この雪しこと親不幸なり。会いたい。瀬谷区の滝根陽子さんです。8年前病死した旦那に会いたい。そしてこれから先どう生きていったらいいのか教えてくださいと言いたい。重度障害児として父からは社会の厳しさだけを徹底的に教え込まれていた私に、障害はあっても精神的な自由さを世の中捨てたもんじゃないさと外の世界に連れ出してくれ、この人となら生きるために生きてみようと初めて思った。それまでの私、子供の頃から物の考え方がどこかしらけていた。そんな私を自然体に包んでくれ、喧嘩もした。それが最後の大学病院のソーシャルワーカーの態度の悪さに幻滅を感じ、世の中これが現実という結果になった。8年前病死した旦那に会いたい。実は一昨日滝根さんとお会いしました。僕紀ノ国屋ホールで、はい、あのご挨拶をしました。他にも例えば藤井さん、足利の藤井さんとか、普段あの、お手紙をくださっている方たちが本当にようこそ紀ノ国屋においでいただいたと思って、はい、ありがとうございます。岐阜で聞いてらっしゃる片桐千鶴子さんです。会いたいのは私のおばあちゃんです。思えば昭和20年6月9日は忘れられない日です。名古屋空襲で12歳の時に、父は42歳、母は36歳、兄は15歳、弟はまだ0歳、その両親と兄と弟をいっぺんに空襲で亡くしました。ちょうど田舎に疎開しておじいちゃんおばあちゃんの元に育ててもらった私だったんですが、一人ぐらいは生きて帰ってきてと過ごしておりました。その1年後おじいちゃんが今度は亡くなりました。
おばあちゃんは25歳の時お嫁に出してくれて1年ぐらいでこれも亡くなりました。本当に苦労ばっかりかけ、今は事情があって一人暮らしをしております。戦争で亡くなった家族に会いたいです。匿名希望の方です。若い頃ならそれでも楽しかったのでしょうが、会いたい、叶わぬ夢と十分心得ている自分が少しでもあの人に似ている面影のある男性を求めているのを認めずにはいられません。そばにいたい、見つめていたい。だからどうしようというのではなく、ただただ会いたいと胸の中でつぶやくだけなんですが、素敵な方の名前は財津和夫さんです。横浜市鶴見区の竹内正俊さん。私の両親に会いたいです。父は54歳、母は57歳で亡くなりました。父は病弱で、私が小学生の時は全て働いたり寝込んだりして、定職もなく収入もほとんどないと言っていいような、そんな生活でした。親戚の助けで母が働きながらやっとのことで生活しておりました。子供4人を抱えた母は苦労するために生まれてきたような、そんな生まれ方だ、何度か死のうと思ったこともあると後年私に話してくれました。そのような両親に会えたら好きなところへ旅行に連れて行ってやりたいと思います。世の中にはこんなことはざらにある話と思いますが、私にとっては忘れられない両親です。会いたい、会いたい。我孫子市松本英子さん。この時期になると私はやっぱり65歳で病死した亡き母に会いたい。50歳そこそこで脳溢血に倒れ、母としては全く不本意な14年余りの闘病生活だった。健康ではつらつと働いていた母、畑仕事をしながら7、8歳の私にこんなことを話してくれた。人間はご飯みたいな人になれ、飽きられないように、そしていつも美しい着物に身を包んで美味しいものばかり食べている生活はないよ。お天道様はどんな人をも平等に照らしてくれる。何気ない言葉だが最近考えさせられます。つい子供たちにも聞かせるので。母に会いたい。静岡市重原幸子さんです。このお正月に亡くなった父に会いたいです。いつも自分のことを俺は運のいい男だと言っていたお父さん、超未熟児で生まれて体が弱かったのに84歳まで生き抜いたお父さん、戦中も様々な幸運に恵まれて死を逃れたお父さん、ごく普通の生活をしていて母の目の前でヘナヘナと座り込んでそのままこと切れていたお父さん、お父さんに会ったら言ってあげたい。本当にお父さん運がいいわね。父は弱々しく生まれてきましたが元気で亡くなりました。かもしれません。2歳で行った私の孫の遊び相手になってほしい。19年前86歳で行った母に会いたい。川のほとりに揃えてあった下駄、両足をきちんと縛って行った母に会いたい。9人の子供がいるのになぜそうしたのか会って話がしたい。母はとても腕のいい髪結いさんだったといいます。瓶漬け油の匂い、くせ毛を直すコテの髪に当てた時のあの焦げたような匂い、義太夫のお師匠さんの家とか楽屋へいつも私の手を引いていきました。でも私の心の中の母さんはいつも後ろ姿しか残っていません。お店で働く白い割烹杉の後ろ姿、わずかな荷物を持って家を出て行ったあの矢がすりの着物の後ろ姿、
そのあなたに一度日本髪を言ってもらいたくて、髪をずっと伸ばし三つ編みにしていたのに、16歳で聞いたあなたの訃報、今その母さんの年を越して無性に会いたいです。会いたい人、それは私が3歳の時の母です。もみじのような小さな手で温州みかんの一房を病院のベッドで苦しんでいる母の口元に入れてあげたら、涙を出してうまかと言って私の手まで舐めてくれた母。その後、寒い寒い12月の夜に世を去ったと姉たちから聞かされました。顔を見て手を触り、私を産んでくれてありがとうと声をかけてあげたい。私自身も死んだ母の年になりました。私の会いたい人は父です。昭和18年7月、ニューギニアで戦死、当時27歳、母25歳、姉4歳、私3歳、弟1歳。私たちを育ててくれた母は平成11年1月3日亡くなりました。56年も自分の亭主に会っていない母は迷わず父のもとに行けたでしょうか。戦争は嫌です。昭和20年5月4日、フィリピンのミンダナオ島カタルナン付近で戦死した父、中身は小さな板切れ1枚で帰ってきました。横綱とふんどし担ぎの戦争だから負けると言って、34歳のドキンガンの補充兵は最後の輸送船に乗せられていったそうです。ハーモニカと予備の眼鏡を持って、上で死んだのか鉄砲の弾で死んだのか、死の直前何を思ったんだろうか。きっと私たち3人の子供と母のことだと思います。母は84歳になりました。ボケているわけでもないのに、お父さんの顔も思い出せなくなったよと最近言うようになりました。会いたい。私の父は昭和19年1月19日、北海道宇多市内の炭鉱の事故で亡くなりました。その時父の元で働いていた朝鮮の人たちが、病院から皆さん大泣きしながら家まで棺を担いできてくださいました。家の中に入ってからも棺にしがみついて泣きながら、千葉さんどうして死んだんだ、僕たちどうすればいいのと何度も何度も言って泣いていました。50数年経った今もあの声は私の耳から離れません。苦しい時、辛い時に頑張っているだろうか、ふるさとへ無事に帰って幸せに暮らしているだろうか。会いたい人たちです。会いたいの曲を聴きながら、思わず半年前に行った息子の骨壺を抱き、会いたい泣きました。私にも会いたいものがあります。失ったおっぱい。桜の季節になると失ったおっぱいに会いたくなります。理屈抜きに会いたいと思うのです。そしてありがとう、ごめんねと握りしめたくなるのです。今年は思いっきり大空に向かって行ってみようかな。会いたいのは猫の太郎です。事情により猫が飼えなくなりました。私と太郎はじっと座って、私太郎にさよならを言いました。今から7年も前のことです。太郎と私は顔を見つめ合っていましたが、明くる日から姿を見せなくなりました。自分からいなくなったんです。疲れました。あなたの倍は行きました。お母さん、私を呼んでください。会いたい。17歳の
原節子さんに会いたい。喜びも悲しみも幾年月の佐田啓二さんにもう一度お会いしたい。私の一番会いたい人は淀川永春さんです。30年ほど前、私は若い頃のトロイ・ドナヒューの大ファンでした。淀川さんのお母様もドナヒューの大ファンで、淀川さんがテレビでお母さん80歳の火遊びですよと言われたのを聞き、これはもう私の手の届かない恋敵と諦めました。私の10代の時の憧れの人、 SKD の小月紗友子さんに会いたい。川尻優子さんを見つめる目、あの声、もう一度声だけでもお聞きしたい。大川八蔵さんに会いたいです。私の時代劇大好きルーツは何の娯楽もない田舎で、子供の頃に新吾十番勝負の映画を見たことです。ひばりちゃん、そちらにいつまでもいないで、この世に戻っておいでよ。待ってるからさ。会いたい人は誰？と主人に聞いてみました。親父と主人は答えました。私の両親は健在です。仲のいい友達も子供や旦那の悪口を言えるほど元気。会いたい人がパッと浮かばないことは幸せなことかもしれません。遠藤康子さんの朗読の間、私永六輔と、はい、富山恵里は外にスタジオの外に出て、はい、普通にラジオを聞いてるように、聞いてて泣いとりました。きついなこの コーナーは、うん、この本内さんの曲もさることながら、康子さんがちゃんと読めるんだよね。もういやー気がしました。聞いてしまいました。でもうちょっととても言えること、富山さんそこに気がついてほしいんだけど、選んだ順序、読む順番は安子さんがつまり構成してるわけですよ。その演出力がすごい。本当突然そこに佐田啓二が出てきたりすると、トロイドナヒューが出てきたりすると、これをどこで読もう、これをどこで読もうってことは全部安子さんの作戦ですからね。それ作戦勝ちってところもとてもあります。でも先ほどご紹介したように、これは大和書房の会いたいから、はい、安子さんが好きなようにね、はい、摘出してそれを好きなように並べて、はい、というステージのショーを今日はスタジオで再現していただきました。気が詰まったでしょ。いや緊張しますよ。だって緊張すればちゃんと閉じらないんだもん。あ、桃屋のコマーシャルだったらあのぐらいしっかりしてほしい。でも本当にいいねお手紙ばっかりですもんね。もういや泣けちゃいます。そうですか。はい、いやあなたがやっぱり母ですって言った時ちょっとドキンとしましたけどね。うん、さあ、そういうわけで改めてゲストでお呼びして、はい、どういうふうにアナウンサーの道を歩いたのか、どうして立教大学行ったのか、立教大学時代に長嶋茂雄はどういう人だったのか、こう聞きたい話いっぱいあるんですよ。はい、改めてまたゲストでおいでいただこうと思います。どうもありがとうございました。遠藤康子さんでした。
これ読んでる方が緊張感があるから泣かないけど、これ、今我々聞いてましたよね。たまらないですね。そうですね。この曲と、それから安子さんの朗読が、やめてください、辛すぎるからってお手紙をいっぱいいただくのはよくわかります。もう浮かんでくるんですよね。それから同時に、ぜひやってくださいってお手紙が同じように来るのもよくわかります。でも久しぶりの会いたいでした。あの車に乗ってらっしゃる方の中で車を脇へ止めて聞いてますっていうね、ファクシーをいただいたり、そうしないと危ないから。危ないです。はい、それだけ訴えるものが強かったかと思います。今日は遠藤靖子さんをお迎えして会いたいでした。どうぞ。ではここでカルビー CM ランドです。途端にトーンが変わります。はい、1年間カルビーの商品をご愛顧いただきありがとうございました。カルシウムのカル、ビタミン B1 の B からカルビーと名付けたように、来年も健康で美味しいスナックを提供していきたいと思います。大晦日まで気ぜわしい毎日でしょうが、そんな時こそ何か美味しいもの食べたいななんてふと思うもの、手軽にすぐ食べられるポテトチップス、ぜひご用意ください。味のバラエティが楽しめるパリパリバリエーションに新たに2つの美味しさが加わりました。1つはニンニク醤油。名前の通りニンニクを醤油につけたいい匂いがふわっと香る和風仕立て。そしてバジルトマトは爽やかなバジルの香りが特徴のさっぱりトマトサラダ味。ネーミングだけで美味しさが伝わってきそうですね。スナックは毎日の生活でお腹と心を満たしてくれるお友達、そして確かな味で応えてくれます。2001年の最後までパリパリバリエーションをおそばに置いてお楽しみください。幸せは美味しさから、カルビーはいつもあなたのそばにいます。 TBS ラジオ A 六助その新世界、六助びっくり箱、健康と真心をお届けするカルビーがお送りしました。時刻は11時28分です。ここで TBS ラジオ交通情報です。警視庁の酒井志麻さん、お願いします。はい、首都高速は11時半からの入り口閉鎖もありません。まだ混んでいますが、5号線上り竹橋ジャンクションの事故処理は終わりました。都内一般道は稲城市内が混んでいます。矢野口を先頭に鶴川街道は調布方面から2キロ半45分大丸を先頭に府中街道の内回りは府中方面から4キロ混んで1時間です。買い物渋滞で繁華街周辺があちこち混んでいますけれど、相変わらず築地市場周辺が渋滞していまして、新大橋通りは築地4丁目を先頭に入船橋から混んで20分、交わる晴海通りは上下線混んでいますけれど、築地4丁目を先頭に日比谷方面から1キロ半20分です。中央道は上下線順調です。警視庁から以上です。はい、神奈川坂井涼子さん。はい、東名の下りは相良牧の原インター付近で事故の処理がまだ行われています。渋滞が6キロに伸びて通過に50分、狩場線の上り新山下で行われていた事故の調べは終わりました。三崎でマグロ祭りビッグセールが行われている影響で、国道134号は引き橋で葉山方面からの上りが2キロ、伸びと津久井浜の間は両方向が混んでいます。平塚の東ヶ原では134号大磯方面に向かう車が5キロです。この先青松バイパスは真鶴方面石橋の出口が1キロ、箱根口も少し渋滞が出てきています。横浜の原宿で六浦方面からの県道が2キロ、川崎の東生田で府中街道府中方面に向けて2キロです。神奈川でした。はい、埼玉です。長谷川真紀子さん。はい、お伝えします。高速道路は関越道の上りが練馬の出口で1キロ、通過にはおよそ10分です。このほか東北道は岩手県の松尾八幡平から北側で、また秋田道や山形道など東北方面の各高速道路、遅延規制や速度規制の区間があります。ご注意ください。埼玉県内の一般道路では、埼玉市内の産業道路は原山で両方向の混雑、また上り線は23谷で1キロ近く、新大宮バイパスの上り三橋6丁目でありました事故の処理は終わっています。国道463号内回り所沢市榎木町では1キロ以上です。埼玉でした。はい、泉孝子さんは千葉。はい、お伝えします。京葉道路の上り花輪は事故で処理は終わっていますが、その影響で2キロ、東関道東京湾アクアラインはいずれも順調です。一般道水戸街道の上り松戸市の陣構えで両方向1キロ以上、柏市内16号与場塚では野田方面への内回り1キロ以上、同じく内回り八千代市内村上団地入り口で1キロ、
296みもみ街道入り口では船橋からの車1キロ半、反対14号へ向けての車は中野来て滞り、その14号は下り市川インター入り口、船橋の港町八つで1キロ、357号線前浜の東京ディズニーリゾートも今のところ入場制限出ていません。周辺も順調に流れています。千葉は以上です。はい、ありがとうございました。次の TBS ラジオ交通情報は11時55分ごろお伝えします。はい、坂道代です。トリセンショッピング情報です。トリセンが感謝を込めて今年最後の歳末大食品市、ただいま好評開催中。おせち、お正月用品など大ご奉仕、さらに早朝 10% 引きタイムサービス同時開催中。安全です、新鮮です、トリセン。新しい年のご祈願は関東の三大師、佐野厄除け大師へ。佐野厄除け大師で新しい年の身体安全のご祈願をしましょう。 JR 両毛線佐野駅下車、東武電車佐野市駅下車、東北自動車道佐野インターから10分です。古くから工房筆を選ばずと申しますが、私たちは筆選びからこだわりたいものです。書道用品すべてにこだわりを持ち続けて100年の蒲生堂。筆、墨、すずり、紙のご用命は浦和駅西口総合書道用品の蒲生堂へどうぞ。お茶の丸子、新茶の香り、新茶の香りはお茶の丸子、おいしいよ。 TBS ラジオ A 六助その新世界、山中一郎のクイズ東京昼飯前、喉の薬とダイエット甘味料の浅田飴がお送りします。糖尿気味でカロリーが気になる方には、太りすぎの方、ウェイトコントロール中の方にシュガーカットをおすすめします。喉のスプレー、どのスプレー？浅田飴の喉スプレー。喉粘膜に直接スプレーし、風邪などの菌を退治、喉の痛みや不快感を治します。荒れた喉に浅田飴の喉スプレー。マイク一本さらしに巻いて巻きに入れるのも私の修行。そうだ、あれも仕事、これも仕事、世の中いろんな仕事がありますね。あーん、あなたのそばがいい。うん、もうそばって言っちゃってるじゃない。もう言っちゃったですね。これはもうね、正解そのまま言ってますんで、もうさっさと先に行きます。はい、はい、どうぞ。今週ご紹介するプロフェッショナルは元有楽町さらしな四代目藤村和夫さん、71歳です。どうもこんにちは。どうも。どうもこんにちは。どうもこんにちは。どうも。そうか、おそば屋さん忙しいんだ。で、ただ今はですね、はい、お店の中ではなくてですね、赤坂の某所、はい、お店の中はもうあまりにも忙しいんですけど、はいはい、中ではちょっと放送できないということでですね、はい、それで藤村さんはですね、昭和34年から有楽町さらしなの4代目を務めらっていらっしゃって、はい、昭和60年に55歳で引退と。あら。で、引退後はですね、おそばに関する執筆活動や講演活動を行って、はいはいはい、先月のこの蕎麦屋の式典という本をお出しになったばっかりですよね。はい、ですよね。はい、あ、もうとにかくお蕎麦の博士という感じですけども、はい、これで早速もうこれ皆さんがもう聞いてくると思うんですけど、年越し蕎麦ってのはそもそもどういうものなんですか、由来というか。毎年のことに惹かれる溝かそばっていう川柳作りましてね。あ、毎年聞かれるんです。毎年聞かれるんですよ。まあそれでもね、まあ、そうやって聞いてくださるだけね、関心があるんでありがたいことですけどね、まあそもそもはね、700年ほど前に博多でね、中国の貿易商人がそば巻きをね、みんなに食べさせたら運が良くなって、運そばって言ってね、それが習慣だったけどね、その頃はまだお蕎麦ないんですよ。ないですよね。あ、まだ蕎麦がきの時代。はい、うん、あーはー、それがまた江戸時代に来て、江戸時代に来て、はい、それでも大体あの頃はもう外食産業なんてのはないですからね、それで何かって言えば蕎麦食ってますから、あ、それで味噌の勘定が済んだから、ここで蕎麦食うというんで、それでそれにまあこじつけましてね、金が集まる、金が集まると、金が切れない、切れないと。そう、
それで金の切れ目が円の切れ目になっちゃ困りますでしょう。そうですね、それでなぜかというと金箔を伸ばす時にね、台の上での金 の板をね、木槌で刺さるんですよ、その時下が滑らないと切れちゃいますでしょう、でこぼこでも切れちゃいますよね、そこにねそば粉を敷いて、それでトンとこう叩くとそばが金が切れないで伸びるわ、伸びる金箔が、でその下の敷いたそば粉は食べる、今度それをまた切り刻んで、それで金箔を開いてそれを吐き寄せる、金が集まる。そば粉は食べるんですか。食べちゃダメですよまだ金も入ってますよ。あ、そうですね、そういうそば売ったら儲かる、もうすごいですね、純金そば、でもお蕎麦屋さんっていうのはなんかお店で食べるそばと、それから出前をされるそばと違いなくちゃいけませんですね。なんか近頃はね、なんかね、貧乏なことが増えちゃったみたいでね、出前取るお家がないんでしょうかね、皆さんあちこち行って食べてますね、だからヤブが流行ってるんですよ、ヤブというのは、ヤブさんはどっちかというか通りがかりのお客様を相手にするおそば、ヤブです、ね、木そばで、何しろ大急ぎで食べていっちゃって、もうだからもう1、2分のうちにお蕎麦つるつるって飲み込んでいなくなっちゃうわけ、あ、それがやぶそば、ええ、じゃあそうすると つゆもどっちかっていうと、だから辛くないとそれでお蕎麦も、バサバサしてると喘息持ちになっちゃいますでしょう、だから水むずしいんで食べさせちゃうわけ、お蕎麦置いとくと今度ボソボソになって切れちゃう、じゃあ出前には向かない、向かないで砂場とかはどうなの、はだからお店に持って行って、お客様召し上がるわけでしょ、そうするといくら出前持ち急いだって言ったってね、店へ着く頃店から出て何してるか分かんないですよ、お店までの着くまで、だから水が切れたりしますからね、それに合わせて切れないようなお蕎麦を作るわけ、それでしかもつゆもどっちかっていうと薄くして、それでかき回して食べちゃっていいわけ、いいわけですね、行きがって下の方だけつけて食べようと思うと今度は吸い込めなくなる、で、さらしなさんはどうなの、さらしなはもうそれこそ、もっと遠くの方まで持ってったり、あれアラスカとかですか、いやまあそんなことないか、もう中国の太平洋戦争の頃は、ハンカオ陥落の時に、お蕎麦が行ってますからあ、そうですか、だもっと遠くに持っていけるような感じで、戦後はハワイへ行きますから、はあはあはあ、でもそれでもまあそういう形でさまざまにお店によって違えるけれども、そうしないと、同じお客取り合うことになりますから、うまく住み分けですね、住み分けです、なるほどね、ただあれですよね、その、まあ、お蕎麦を作るんでも特に今はお蕎麦の麺の方は割と作るのはどちらかっていうと楽なんですね、楽です、だってみんなそば粉が優しいんだもん、1年変わらないでしょ、もう新そばだってさ、北海道で取れてこの次はタスマニアで取れますでしょそうですね、そうするとあっちはね春が秋反対ですからね、新そば年に2回とか、年に2回、それでまして保冷倉庫でしょ、だから、もうそのそばの状況変わんないもんね、もう全然変わらない、だからわざわざ新そばなんて書いてあると私どもからすると、どこの新そばなんて、あっちのタスマニアの新そばでそれでただ、その漬け汁の方は難しいんですよね、難しいですね、これはちょっとね、これから皆さん修行していただかないと、そうしないと教える方がみんな死にたいじゃいますね、どういうところが特に一番漬け汁、だしの引き方ですね、だってどういうふうに、普通おだしを引くっていうと沸騰した中に鰹節をちょぼちょぼっと入れてすぐ火止めちゃいますでしょ、ところがそば屋の場合には熱いケース鰹節を、その一般の方の2倍以上入れて、それで1時間ほど煮詰めるんです、煮詰めるんですね、煮詰めるんです、それで煮詰めて蒸発した部分は、ケチなこと言わないでお湯で足さない、足さない、あえてあえて、それですからうんと濃くなってる、濃くなってるわけですね、でそのね、それでまあそれのお湯のこの沸騰加減ね、これ返り方って言うんですけどね、これによってね、やる職人によって同じ鰹節を同じ量を入れさせて同じ時間に煮詰めさせても、出汁の濃度が2倍以上違うんです、違うんですか、違いますよ、2倍違うんですか、楽に
はあ、じゃあ例えば僕らみたいな資料とかやると全然いや、まあ、いやもしかすると偶然よくできるかもしれない。でもそれくらい違うんですか。え、違います。それからまたね、カツオブシ自体っていうのもね、あの生き物ですから、私の友達ね、やっぱり年寄りに聞きますと、あのいいカツオブシの時はね一つ紙半入れて、悪いカツオブシの時は二つ紙入れんだと。あ、あのいいカツオ節か悪いカツオ節かっていうのはどう見分けんだって、それは 見りゃ分かんじゃねえか。その人だけですけどね、通用するのは。みんなそうですよ。あ、でもそうするとカツオ節を見りゃ分かるってことは、例えば ちょっとかじいてみりゃ分かる。分かるね。でもそばなんかでも実際できたそばを見ると、もう見ただけでもある程度分かる。見ただけでね、まずね、あの出てきて艶がなければ××。それからあとは、それからあと角が立っていなければ×。角ですか。角、おそばが角が立っていなければ×。それで太さ厚さが揃っていなければ×。あ、でもあのよく民宿とかでですね、不揃いなところがいいとか、 あれはもうですから愛嬌があっていいんですよ、あの山賀の母ちゃんのご馳走してくれるんですから、あ、プロとしてはあれはダメ。それで最後に、あの注ぎ込んで、喉で切れるかどうか。あ、喉で切れるか、うまく切れないやつはダメなんですね。まあ窒息しますでしょう。うん、突っかかっちゃうんだもん。あ、そうですね、あ、歯でコチョコチョ噛むようだったら、そういうのは息じゃないでしょ、コチョコチョ噛んでも。そうですね、そうですね、だから蕎麦屋じゃ用事出さない。あ、用事出さないですね、歯に挟まんない、歯使わない。だからご老人で歯がなくてもいい。あ、いいと。あと一つだけですね、僕ザルと森の違いが未だによく分かんない。そうなんですね、あれもね、あれ喋り出すと1時間かかっちゃう。あ、そうだ。1時間かかっちゃうんじゃ、ちょっとそれでしたらですね、ちょっとなかなか聞きづらいのでですね、お待ちかね、もうここでプロが知らぬ会だ。今日はお蕎麦屋さんの腕がはっきり分かる定番の種物が問題です。うちの商売蕎麦屋でござる、売りますものはおかめ、天ぷら、卵とじ、つゆではいつも苦労する。え、これはですね、今ちょっとお蕎麦屋さん仲間の宴会で必ずと言っていいほど出てくるドドイツですね。私ドドイツっぽくやれなかったんですいませんけど、ドドイツだそうですが、実はこうした定番の種物の中で最もお蕎麦屋さんの腕の違いがわかるのがほにゃらら蕎麦だそうです。さあそこで問題です。元有楽町さらしな四代目藤村和夫さん曰く、最も蕎麦屋の腕の違いが分かる定番の食べ物とは一体何でしょうか。次の3つから選んでください。1番おかめそば、2番天ぷらそば、3番卵とじそば。今週のプレゼントは土曜ワイドからのお年玉、全国どこのデパートでも使える商品券3万円分をお一人に差し上げます。以上。はい、ありがとうございました、はい、山中さんのヒントはここまでです。ではクイズを繰り返します。元有楽町さらしな4代目藤村和夫さん曰く、最も蕎麦屋の腕の違いが分かる定番の種物とは一体何でしょうか。次の3つの中から選んでください。1番おかめそば、2番天ぷらそば、3番卵とじそば。お分かりになった方は電話で曲の間に答えてください。最近間違い電話が増えております。電話をおかけいただく際はゆっくりとボタンを押してください。万が一お間違いになった時にはくれぐれも先様に失礼のないようにお願いいたします。ご参加いただけますのはお使いになっている電話番号の末尾が8と9の方のみお答えいただけます。受付電話番号は03-3582-1111、 03-3582-1 が4つ、1111番です。正解者の中から1名の方に商品券3万円分をプレゼントいたします。締め切りチャイムが鳴りましたら受付終了です。では今から受付スタートです。では1曲お聴きください。アリスで冬の稲妻。あなたは稲妻Lorenzo Dahl。
で冬の稲妻でした。さあ締め切りとなりましたが、一番多かった答え今来ました。さあ以上多かった答えは1番おかめそばでした。正解は何番なんでしょうか。はい、今週はですね、そば職人藤村さんにお話を伺っていますが、正解何番でしょうか。3番です。卵とじ、また卵とじ、卵とじそば、これはですね、おつゆの濃度を変えなくちゃいけない。あ、というのどうしてですか。そうしないと辛濃いめじゃないと美味しくない。あ、そうですか。だからあのかけ汁というおつゆを使うか、作るときにお湯を全部振り切る。あ、つまり例えばあの鴨南原なんかですと、おつゆが出汁が出てますから、濃くなってるからあのお湯を残すわけ。あの肉で出汁が出るわけですね。そうです。ところが卵なんかいくら煮たって出汁出ません。出ませんから、それでそうなるのか。ここに腕がかかってくるわけですね。なるほど。はい。ということでですね、今週のプロフェッショナルは元有楽町さらし団4代目藤村和夫さんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。僕は言わせていただきますが、はい、いつものっていうと卵とじですよ。へえ、そうですか、ちょっと得意げですよ。美味しいですよね、はい、卵とじそば。はい、お電話全部で44本いただきました。正解数は16本、正解率は 38% でした。お電話がつながらなかった方、申し訳ございませんでした。さあ、当選者1名の方の発表です。はい、墨田区原正樹さんに商品券3万円分をプレゼントいたします。おめでとうございます。はい、ありがとうございました。咳、声、喉に浅田飴、生薬エキスを含んだ浅田飴の水飴はお子様にも飲ませやすい喉のお薬です。浅田飴。今年も浅田飴をありがとうございました。咳、声、喉に浅田飴。浅田飴はクール、日記、パッションの3種類、お好きなタイプを選んでご服用ください。今年もいよいよ押し迫りました。除夜の鐘とともに心穏やかに新年を迎えたいものですね。除夜の鐘は
人間に宿る108の煩悩を払うためと言われていますが、もともとは中国の宮中で冬至の前夜に鬼を払う行事として行われていたもの。今のように大晦日から新年にかけて鐘をつくのは宋の時代に仏教行事として始まってからだそうです。108という数字は12ヶ月二十四節気5日間を1項とした昔の暦の72項の12、24、72という数を足した数なんですね。それが後に人間の煩悩の数108になったとか。煩悩を全て払うのは難しいとしても健康に注意するのは誰でもできること。年末年始の休日中に困らないよう喉の健康は朝だめでお守りください。生薬配合の朝だめはお子様やご年配の方にも服用しやすい喉のお薬。ドロップタイプ、水飴タイプ、いずれかお好みのものを選んで安心してお正月を過ごせるようお役立てください。咳声喉に朝だめ。朝だめは医薬品です。お近くの薬局薬店でお買い求めになれます。 TBS ラジオ A 六助その新世界、山中一郎のクイズ東京昼飯前、喉の薬とダイエット甘味料の朝だめがお送りしました。さあさあ日通のお引っ越しだよ。見積もり無駄なし明朗会計、ヤングな方にもベリーグッチ。ここまでやってこのお値段、引っ越しといえばフリーダイヤル154022。引っ越し用日通。日通が高いのは品質だけです。生島博史です。リウマチや神経痛、関節の痛み、辛いですよね。そんなあなたの心と体の痛みが和らぐようにと今日はご案内します。最瞬間製薬所の通算糖は、痛みのない体を取り戻すために独自の処方で配合した薬、じっくり着実に回復力のある体づくりに作用します。配合されているのは麻黄、杏仁、翼翼仁、甘草、漢方医という貴重な生薬5種類です。あなたの痛みを取るお手伝いを通算糖で、痛みが散るお湯と書きます。ただいま無料の試供薬をお送りいたしております。お申し込みは通話料無料のフリーダイヤル 0120-305-305 0120-305-305 です。受付時間は年中無休で朝9時から夜9時までです。時刻は間もなく11時54分です。ここでJASS がお送りする TBS ラジオ交通情報です。警視庁の坂井志麻さん、お願いします。はい、首都高速は正午からの入り口閉鎖もありません。6号線上りは両国で3キロ15分、千葉方面に向けての湾岸線の東行きは大井料金所を先頭に1キロ5分です。渋滞は出ていませんが、4号線の下り A 福の左側車線、乗用車が故障して止まっています。さて、高速道路で混んでいるのは東名の下りだけになりました。下り富士インターで4キロ10分、八重洲の出口では上下線が1キロずつ混んでいます。そして東名の下り相良牧之原付近の事故処理終わりました。7キロの渋滞解消待ちです。東名以外の高速道路は順調に流れています。中央道や関越道、東北道、常磐道、外環自動車道、東関東自動車道、そして朝方混んでいた京葉道路も順調になっています。上信越道の下り八風山トンネルで渋滞が出ていましたけれども、この時間順調です。神奈川では三崎のマグロ祭りで134号線が林方面から引き橋を先頭に3キロ混んでいます。そして平塚の東ヶ原では134号線下り7キロ東海岸からの渋滞です。保土ヶ谷バイパス、第三京浜横浜新道、横浜横須賀道路、いつも混んでいますけれど今日は順調に流れています。都内の一般道で渋滞が目立つのは中央通り銀座4丁目を先頭に日本橋方面から2キロ半25分です。そして環八の外回りは東名東京インターを先頭に2キロ半20分かかっています。警視庁から以上です。ありがとうございました。次の TBS ラジオ交通情報は12時25分ごろお伝えします。続いては天気予報です。気象予報士大野晴夫さん、お願いします。はい、こんにちは。はい、あの突然ですけど、はい、最近天気予報も結構当たるようになってきました。あ、よかったですね。嬉しそう。だいたい明日の天気 84% ぐらい当たるんですよね。コンピューターの世界一の日本使ってますから、はい、
で今ですね、栃木県と秩父地方を除く関東地方に乾燥注意報が出てます。はい、まあ、先週の続きといったら何ですか、はい、関東地方に乾燥注意報、関東地方に乾燥注意報、はい、でこれ夕方からですね一旦湿度が高くなりそうなところがあります。これからだんだん雲が多くなって東京、神奈川、千葉、茨城では夕方ところにより一時小雨か小雪の見込みですね。でもこれ降っても1ミリくらいの雨、まあ、雪でも1センチ分ぐらいですから積もることはまずないと思います。はい、ところにより一時小雨か小雪でも内陸部の方はほぼ降りません。で今日の最高気温は9度の見込みですね。で、明日は晴れで西寄りの風がだんだん強くなります。で最高気温は内陸部前橋とか宇都宮は今日と同じように9度くらいなんですけれども、まあ、東京や水戸は13度まで上がりそうですね。この西寄りの風というのが南の方では少し南西の風、南寄りの風になりますので、まあ、気温が上がるんですけれども関東の北部の方は、内陸部の方はまだ北の風、北西の風になるんで、まあ、冷たいままということになります。で明後日、大晦日が晴れ時々曇り、その後元日が曇りの見込みですね。でも関東だけじゃなくて日本全国初日の出はない曇り。初日の出予報ってのはしないんですか。見えません今日は。今年は来年は見えない。でもね、初めて初日の出が見えた日を初日の出って言っちゃやっぱりダメですね。ダメですか。はい、失礼しました。でもさっきのやつだけど乾燥ね、はい、乾燥地方に関東注意報って言ったら言葉として間違えてる。乾燥地方に関東注意報、違うんじゃないですか。だって乾燥してる地方は関東だから注意してくださいっていうふうに取ればいいわけでしょ。でも乾燥地方でしょ。乾燥してる地方が関東注意報ですか。関東だから注意してる方区切りをいっぱい変えないとダメですね。はい、さあ皆様はどう思われますでしょうか。はい、ということで天気予報は気象予報士大野晴郎さんでした。先日紀ノ国屋に行ってきました多摩市の風間さんから、はい、一番驚いたのは天気予報士の、大野晴郎さんがずっとおじさんだと想像していたのにはびっくりしました。おじさんじゃないんですよ。見た目は違うんですね、はい、ということです。こちら宇都宮市の町子さんから、遠藤さんの内体感動しています。今半導体を掃除する内職で掃除機をガンガン使っていたんですが、はいはいはい、集中してきたくて手を止めてしまいました。はい、こちらは小玉郡の勝さんから、1年の汚れが溜まっている部屋の大掃除を始めましたら遠藤さんの内体が流れて困ったなと思いました。それでも涙と鼻水を流しながら手は止められずやめられずに、大掃除を続けましたと。こちら練馬区の方からパンツの話が出たので自分の失敗を思い出してお笑いしています。はい、以前お医者さんに見てもらった時に看護婦さんがパンツを脱いで待っててくださいって言うんで、はい、全部脱いで診察台に上がって待ってたんです。ところが先生やってくるなりギョッとしてるんです。どうしたのかなと思っていたらパンツとはズボンのことだったんですね。今思い出しても腹を抱えて笑ってしまいます。ああ、それは ね品川の栗田さんから下着のパンツとズボンのパンツのお話楽しく聞かせていただいていますが富山さんが発音の違いで使い分けるとおっしゃっていました。それは誤りです。下着のパンツはアンダーパンツと言いまして、はい、ズボンをパンツというのは正式だそうです。またパンティとは女性のアンダーパンツのことを言います。はい、訂正しておわずも。セブンイレブン、いい気分。スキーの人もボーダーもスキーリフト券はセブンイレブン。セブンイレブンが正午をお知らせします。土曜ワイドラジオ東京954。さあお昼になりました。はい、TBS ラジオ土曜ワイドラジオ東京、永井六輔その新世界をお送りしております。はい、今日朝は玉木宏樹さんに純正率と平均率、はい、ね、ピアノというのは平均的に狂わせている楽器なんだということ、あの聞き分けが僕は平井真由子さんが相槌打ってたけどできてないと思いますよ。僕もできてないんです正直に言いますが。平井真由子さん、はい、頑張って聞いていたんですけれども、なんとちょっとかすかに分かったかなと、はい、申しておきましょう。はい、玉木さんなんですが純正率放送中は熱く語ってくれていたんですけれども、本番が終わりましたら急に大丈夫だったと
心配顔になったのがとてもチャーミングで可愛かったです。可愛いんだよあの人ね。もうたくさんおしゃべりいただいたんですけども、はい、私は今中央区の築地市場にやってきました、はいはい、もうすぐの場外なんですけども、なんかもうすごい人と車で近づけません、うん、はい、で先ほど中に入ってきたんですけれども、やはりお正月用品を買い求める人でごった返していまして、うん、袋を皆さん抱えていらっしゃるんですけれども、重みと長時間歩いていらっしゃるのか腕がまっすぐ下に伸びてしまっていましたね。はい、あのかなり荷物が重いんだと思います。で今年は奮発してあのタイのお頭付きを買ったというおじいちゃんがいらっしゃって、おじいちゃんのお宅のお正月のおせち料理はいつもより豪華になりそうですね、うん、はい、はい、でも昔はね三が日はお店やってなかったんですよ昔は。最近元旦からやってるデパートだってあるでしょ。そうそう、うん、で24時間やってる店もあるでしょ、はい、にもかかわらずそうやって人がわっと押し寄せていくのはよくわかりませんね。はい、それでは今日は道の駅が毛利道子さん、さっき寒いって言ってたね、はい、毛利さん、はい、もう相変わらずこちら寒いです、うん、茨城県は桂村にやってきております。で村にはですね那珂川が流れておりまして、ここはちょうど那珂川の中流にあたります。で村にはですね那珂川以外にもいくつもの川が流れておりまして、この村の桂という名前もですね那珂川の支流の桂川から取ったそうです。でもう先ほど築地も大混雑というお話でしたけれども、道の駅もですね、大変まあ年末の買い出しのお客様でたくさんいらっしゃってまして、こちらお正月の料理の食材が山積みなんです、うん、で鏡餅ですね、それから昆布、黒豆、銀冠、そしてこれなんですよ、で私今手に持ってますのは生きたままのサワガニなんですよ、サワガニ、富山さんご存知ですかね。サワガニ、これね、直径4センチぐらいのサワガニなんですよ、生きたままでパックの中でゴソゴソ動いているんですが、はいはい、これ実はですね桂村ではこのサワガニの唐揚げがお正月料理には欠かせないものということなんですよ。でこれ今も生きていますので鮮度が勝負のサワガニということですね、うん、今も、向かい側の道の駅の向かい側の森でサワガニ取りが行われているということなんです。でこの後私はそのサワガニ取りの現場に行きまして、サワガニ取りの実況中継を行います。はい、サワガニ取りやってるところに行って実況中継するんですよ。ここがラッキーと違うところですよ、ね、流氷が来てないのに流氷の中継をしに行く、北海道に行っちゃっただけ、ね、あいつは。それではこの後も午後1時までお付き合いください。土曜ワイドラジオ東京ゆっくりのんびりと家族の家に帰ってるんで、はい、これは東京駅で拾った声なんですが、はい、今年も帰省ラッシュ本格化して新幹線の混雑早くも今朝からピークを迎えているようであります。で JR 東海などによりますと、今日午前9時過ぎに東京駅を出発した東海道新幹線の光117号の乗車率 120% となったほか、博多行きの光113号も途中の名古屋駅での乗車率が 150% となったんだそうです。新幹線は指定席の予約状況などから、東海道新幹線の下りは今日と明日、それから東北新幹線の方は今日から3日間がピークと予想されていて、上りのピークはいずれも来月の3日と見られています。一方、成田空港ではお正月を海外で過ごす人たちの出国ラッシュがピークを迎えて、出発ロビーは家族連れとか若者たちでごった返しています。で今日1日でおよそ3万7700人が出国するものとみられているんですが、今年はアメリカ同時多発テロの影響で去年のピーク時よりおよそ3000人少ないということです。で今年人気を集めているオーストラリアやアジア各国でも去年の 15% 減、ハワイに至っては 41% も減少しているということらしいですね。その中のラッキーは本当にちょっとお手伝いをしたんですね。違いでしたね、はい。それから東京への名前をこう、お正月の食料品を買い求める人々で賑わっています。岡村記者のリポートです。こちら上野のアメヤ横丁商店街に来ています。こちらには朝早くから大勢の買い物客でごった返しています。こちら長さ500メートルに530余りの店がひしめき合うアメヤ横丁商店街では、こういったマグロやタバコなど、お正月用の商品が格安で手に入るとあって、大量に買い込んでいく方も多いようです。こちらのお店には、タバコやエビ、マグロなどの海鮮物を売っていらっしゃるんですが、お店の働き方に話を聞いてみましょう。どうですか、売れ行きの方は。売れ行きの方はどうですか。まあ、例年通りでしょう。こういった
様子はどうですか。そう、やっぱり細かいもんね。買いがね、買い方が細かい。まあそれはしょうがないですよ。みんなほら家族のね構成も違うから。今ね見た人、天気の影響っていうのは感じられますか。今のところさほどね、そうは、まあ厳しいのは厳しいけどね。そうですね、こういった天気の影響で売れ行きの悪いお店も多いようですが、運命アミヤコ商店街は例年通りの人出だということです。今日1日で3000万人以上の方がこちらにいらっしゃるそうですが、ピークは明日になるということです。以上、アミヤコ商店街から中継でした。はい、岡村記者でした。アメリカのブッシュ大統領なんですが、28日記者会見を行って、逃走中のウサマ・ビン・ラディン氏はアメリカの手から逃げることはできないと述べ、改めて拘束や殺害に自信を示しています。これは28日休暇先のテキサス州のクロフォードで行った記者会見で述べたものなんですが、会見でブッシュ大統領はビン・ラディン氏の所在についてどこにいるかわからないとしながらも、彼は逃走中だが必ず捕まえて裁く、アメリカの手から逃げることはできないと語りました。その上で、もうアフガニスタンの寄生虫ではなくなったと、あのテロ組織アルカイーダのアフガニスタンでの活動を止めるのに成功したことを強調しております。また並んで会見した中東軍のフランクス司令官は、タリバンの抵抗軍などがまだ残っていると述べて、停止を求める声も出ている空爆を含めた軍事作戦を続行する考えを強調しました。それから東京女子医科大学病院で今年の3月に心臓手術の際の医療ミスで12歳の女の子が死亡していたことが分かりました。で、死亡したのは群馬県高崎市の小学校6年生の女の子で、生まれついての心臓病のため今年3月東京女子医大病院で心臓の手術を受けました。しかし手術中に人工心肺装置が止まってしまい、脳に血液が供給されない状態となったのに担当の医師が気づかず、重い脳障害を起こして3日後に死亡したということです。で、その際担当医は医療ミスを明らかにしませんで、遺族の要請で病院が調査を行い、この事実が明らかになったんですが、病院側では遺族には調査結果を報告し謝罪したとコメントしております。あそこは脳外科では世界一って言われてたところなんですね。そうですね、はい、その脳外科でこういうことが起きちゃうんですね。というわけで今年1年、暗いニュースばっかりだったんですが、無理をしてほのぼのとしたニュースを一つ探してきました、はい、石川県押水町という町の民家でですね、この季節にすでに南に帰っているはずのツバメの幼鳥およそ40羽が見つかって、地元の人たちに保護されて、今日小松空港から沖縄の那覇空港に空輸されたんだそうです。でツバメは今月の中旬、民家の車庫をねぐらにしているのを住民が見つけました。で、寒さから守ろうと、車庫に暖房を入れるなどして見守ってきたんですが、1羽が死んでいるのが見つかって、相談を受けた地元の野鳥保護課が、このままでは全滅してしまうと県の自然保護課に保護を要請し、県が沖縄県や日本航空にも協力を要請、今朝の定期便で沖縄に送ることが決まったというんですが、搬送の費用は日本航空が負担し、ツバメは那覇空港で沖縄県の職員に引き渡されて南国沖縄の空に放されるということですね。ニュースは以上です。ありがとうございました。それでは TBS ニュース、今村みのるさんでした。よろしくお願いください、はい、そうですよね、ありがとうございました。また来年。初詣では厄除け、家内安全、交通安全の川崎大師へ。新年のご祈願は川崎大師へ。はい、里見千代です。先生、ショッピング情報です。鳥店が感謝を込めて今年最後の歳末大食品日、ただいま好評開催中。おせち、お正月用品など大ご奉仕、さらに包丁 10% 引きタイムサービス同時開催中。安全です。見えてくる TBS ラジオ954、毎日の暮らしに潤いをお届けする TBS ラジオショッピング。今日は紳士婦人ヤクノケ 100% マルチビセーターを8800円でご紹介しております。お申し込みお問い合わせはフリーダイヤル 0120-234-954 0120-234-954 番です。番号の書き間違いのないようお願いいたします。お電話は24時間受け付けております。晴れの日雨の日ウィークエン
度ちょっと出かけてみませんか。関東甲信道の駅週末情報。毎週関東甲信の道の駅から954キャスターが週末の話題をご紹介いたします。今日は常磐道中インターチェンジから国道123号線を北へ40分、茨城県東茨城郡桂村の道の駅桂に954キャスター毛利美智子さんが伺っております。はい、その道の駅の桂のすぐそばでタワーニを取ってる方がいて、はい、で毛利さんもそのタワーニを取りに行くって言ってましたね。この地方の正月料理ということなんですが、女の子の中にもカニ見るだけで嫌っていう子もいるけど、毛利君はカニを捕まえられるんですか。ねえ、どうなんですか。頑張りましょうか、はい、毛利さん。はい、私はですね、田舎育ちの子なので結構大丈夫なんですよ。いやですね、もうすでにあの道の駅の向かいの森に来まして、森、川じゃなくて森、森の中にですね、静かな川が、うん、そろそろ、ああ、そうかそうか、はいはいはい。これはですね、サルセリーと何なんですか。今ですね、これ私スコップのようなものを持ちまして、熊手ですね、うん、持ってるんですよ。うわ、でも一度ゴツゴツ出てきてまして、なかなか国が出てきてくれないんですが、ですね、もうあの川の周りはですね、さん、これ砂柱が立っていて、なるほど、凍ってしまってるぐらい寒いんですよね、はいはいはい、でも手にはですね、ゴム手袋をしております。で、その砂柱が立ってるようなところに沢ワニがいるの。いるんですって。今、もう一人だけでくださいましたのが、あの今もですね、お隣で、朝から撮ってらっしゃいます石崎忠夫さんです、はい、よろしくお願いします、石崎さん。はい、帰ってください、お願いします。もう石崎さんは町一番の沢ワニ取り名人ということで、こっちの方もいただきます。もう手に岩がですね、ドラムが動くんですね。石崎さん、これ今撮ってらっしゃいますけど、これ結構重労働。ああ、デイジー、その、あ、いた。これ、石崎さん、これ、土の中に、そうですよ、カニがいるんですか。こだると、大きいだけを混ぜたところの、はい、今が空いてるようなとこ、はは、ここに、この、目を寄せてるんだね。おー、これは、夏は、カニは歩いてるわけですよね。夏は、風通しの、丘なんですよ。丘、はい、この川の中ですね、丘の、こんなに霜柱が立ってるような冷たいところで、カニは冬眠とかしないんですか。その冬眠してるやつを、抑えるんですよ。あ、間違えてその熊手でこう、なんていうのかしら、書いちゃったりとかね。うん、あれますよ、そうですよね。小山さん、私今ですね、はい、手にカニを持っているんですが、うん、全然動かない、もう眠ってしまって。なるほどね、寒かんですね。朝も寒いことに慣れてやると足が動いて目覚めた感じですけど、これ、これですと他の大きさが違うんですね。白さんも右と左と、右の方が、はい、右の方が大きいですね。右の方が大きい、そういうこともないですけど、でもこれだったらこう、何、挟まれる心配もないぐらい音がする。今はね、トーンしてて寒くて動かないから、うん、これ今冬取るものっておっしゃいましたけど、はい、夏はカニは食べられないんですか。夏はやっぱり悪徳だから、餌で活動していろいろなものを食べるからね、はい、で、冬ですね。カニはいろんなものを食べてる。そうです、そうです。人間に良くないものを食べてる。そうそう、ね、冬は食べないんですよね、冬眠。そうですよ、当然この筒の中にですからね、うん、だから人間が食べられる。そうですね。これお正月には唐揚げで食べるということですか。そうですね。これめでたい食べ物。めでたいというか、まあ、昔は雲だ、落ちてるのがなかったから、今日今の貴重なタンパク麺だったんじゃないですか。あとはね、唐揚げにするとこうお花のように味が濃くなるから、唐揚げにすればあの菊の花で寝たようなね、姿になりますからね。それごめんなさい、音を聞いてると白庭園の要領でこの熊手でもってどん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 描いていくんですか。そうですよ、あの皮を今の砂利を掘ってこういくと
ちょっとこれということで、なかなかでも川が濁ってですね、さ、静かにこう待っていないと、今まで待たないと風の姿が見えないことなんですよね。じゃあ、私も最初、何台の容量と思っていたらですね、この岩が大きいわけですよ。2キロ3キロの岩をですね、投げて、なんか、ものすごく激しく取ってらっしゃるんですが、これ最初に風が高くなってきたって言われますけど。これ最初は、どこでも、クラゲバッテリーですね。なんか原因があったりありますか？え？原因がありますか？やはり、スセアダリが食べちゃうんじゃないですか？今、イノシシがだいぶ増えてますからね。だから今の冬じゃなくて、マズボの活動しているお顔があるっていう、種があるって活動してる時を食べられるんじゃないですか？なるほど。うん、私たちも主婦に負けないようにですね、こちらで取って持って帰ります。はい、でこんなに大変な思いをするのも楽しいですが、この道の駅にはですね、どうしなくてもサワガニが、こうやって取られて、サワガニが1パック大体 100g ぐらいなんですよ。450円で今日も売っています。はい、で道の駅の営業は年内は31日までで、打ち上げは4日からということです。なるほど。はい、道の駅さん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。あ、そう、道の駅は三が日はお休みなんだ。そうですね。ねえ、はい、ここから。はい。ということで、関東甲信道の駅週末情報、今週は常磐道中インターチェンジを降りて、国道123号線を北へ40分、茨城県東茨城郡桂村の道の駅桂をご紹介しました。来週は埼玉県川口市安行両家の道の駅川口安行をご紹介します。土曜ワイドラジオ東京、TBS ラジオ A6 してその新世界。ここからは赤棒、日東紅茶、お漬物の新進、キーコーヒーがお送りします。さて問題です。あなたの会社で来週運ばなければならない荷物ができました。定期便では間に合わない。こんな時どこに電話すればいいでしょう？赤ベレー、赤ずきん、赤棒、どれ？赤棒。電話一本すぐに伺う。来週のチャーター便、正解は赤棒です。赤棒。朝起きていつものように紅茶を飲んだら、食欲がもりもり湧いてきて、朝ごはんをいっぱい食べて元気がどんどん出てきて、さあ学校行くぞって思ったら、今日はテストが日だったのでちょっとがっかりしたけど、サボテンの小さな花が咲いているのを見つけてちょっと嬉しくなった。今日も紅茶が美味しい良い日です。日東紅茶ベイビークラブ、星野天一です。 TBS ラジオでは新年1月1日夜6時から頑張れ日本プロ野球と題して、私星野天一、長嶋茂雄さん、そして鈴木の会長、鈴木治会長とのスペシャル対談をお送りします。どうぞお楽しみに。はい、新進お客様相談室です。ちょっと今新進のクリップ人権で森のビールがもらえるって本当なの？あ、その会は会話さ。今新進のお漬物で世界ビールコンテスト金賞受賞、森のビールが本当に当たります。よし、それなら会話味のお漬物新進。神楽坂の長谷川さんからファクシミリです。今お昼のテレビニュースで知床に流氷が来たと放送していました。シャリへ向かってください、ラッキーさん。なるほど。でもね、流氷が来たら中継にいるならともかく、自分の中継に行くと流氷が来ると思ってる。このバカバカしさ。ラッキーさん。はい、あれからですね、その知床に向かってですね、車を走らせました。北海道コースの神楽さん、はい、大体知床40。あら、あれ、あ、氷がついたんだ。あ、そうか、氷がついてた。あ、一緒にパチッと氷ついちゃったんだ。あ、なるほど、はい、音が聞こえましたね。そういうわけですね、今流氷が到着して音がなくなった世界をただいまお送りいたしました。ラッキーさん、決死の中継でした。キーコーヒー香り立つ話。王女に恋をした祈祷師オマールは砂漠に追放されてしまう。彼が赤い木の実を見つけて口に含むと、みるみる力が湧いてきた。それがコーヒーだった。コーヒー。そして今はドリップオンで、さっぱりもじっくりもフィルターが浸る時間でお好みのコク。キーコーヒードリップオン。
TBS ラジオ A 六助その新世界。ここまでは赤帽、日東紅茶、お漬物の心身、キーコーヒーがお送りしました。土曜ワイドラジオ東京。ではここで全日空からのお知らせです。全日空では元日1月1日から全国どこへでも1万円で行けるとてもお得なバーゲン型運賃超割を発売します。国内全路線全線が1万円になります。搭乗期間は3月1日金曜日から14日木曜日まで。週末も含まれますので皆さんぜひこの超割でご旅行の計画を立てください。発売は1月1日から1月14日月曜日まで。ご予約は超割ダイヤル 0120-029-378、 もう一度申し上げます、 0120-029-378 番です。あるいはホームページ www.ana.co.jp でもお受けします。ところで今日はその全日空からちょっと早いお年玉のお知らせです。5万円の ANA ギフトカードを番組お聞きの1名様にプレゼントいたします。このギフトカードは全日空グループはもちろん百貨店をはじめとした全国有名店でご利用いただけます。ご希望の方はハガキにおところ、お名前、お年、そして電話番号をお書きの上、おところ、お名前、お年、電話番号をお書きの上、今から申し上げるキーワードをお書き添えください。よろしいですか？お書きいただくキーワードは、全日空の超割は全国どこでも1万円。長いですよ、もう一度申し上げます。全日空の超割は全国どこでも1万円です。宛先は郵便番号 107-8066 TBS ラジオ A6 スケその新世界超割の係までです。締め切りは1月11日金曜日到着分までです。当選の発表は再来週1月12日の番組内で行います。はい、あのよく閉めようとすると無理やり開けて入ってくるやつがいるでしょ、はい、はい、そういうラッキー言い方ですあれラッキーさん閉まっちゃいましたね、ま、っちゃい何なんだよあいつは新しい年の願い事を杉並の妙法寺で、厄除け、家内安全、商売繁盛、交通安全などのご祈願は杉並の妙法寺でどうぞ。妙法寺は地下鉄丸の内線東高円寺駅方南町駅から歩いて15分、環状7号線沿いで駐車場もあります。セブンイレブンから今年最後のグーなお知らせ。セブンイレブンは30日まで税抜き350円以上のお弁当なるものが50円引き。お腹にグー、財布にグー、大みそかは年越しそばなどが50円引き。詳しくはお店で。時刻は12時24分です。ここで伝送がお送りする TBS ラジオ交通情報です。警視庁の酒井志麻さんお願いします。はい、首都高速は12時半からの入り抜け閉鎖はありません。中央環状線の内回りは小菅ジャンクション右側車線で10トン車と乗用車の事故処理が行われています。四ツ木から混んでいて20分です。影響で6号向島線の下りも堀切ジャンクションを先頭に向島から混んでいて3キロ15分かかります。都内一般道は新大橋通りが都心方面に向けての大島6丁目を先頭に1キロ、船堀橋方面から混んでいて25分です。環八の外回りは四面道方面に向けての東名東京インター入口を先頭に3キロ20分かかります。中央道はこの時間も上下線順調です。警視庁から以上です。はい、神奈川坂井涼子さん。はい、東名の下りは静岡県内、菊川インター付近で11キロ、通過に30分です。真鶴や伊豆方面に向かう車が多くなってきまして、小田原厚木道路の下りが石橋で3キロ、国道134号は大磯方面に向けて平塚の東ヶ原で7キロ、茅ヶ崎の東海岸から混んでいます。三浦の石橋では134号葉山方面からの上りが2キロ、横浜の国道1号線は原宿で下りが2キロ、
矢沢では長岡街道の上りも2キロです。神奈川でした。はい、続いては埼玉です。長谷川真紀子さん。はい、お伝えします。埼玉県内を通ります高速道路、流れは順調です。それから雪のために滑り止めが必要なのは東北道が青森県内の黒石と青森インターの間、このほか東北方面の八戸道や山形道、そして秋田道なども滑り止めが必要です。埼玉県内の一般道路では国道463号内回りが所沢市東新井町や江ノ木町で混雑、川口市内の産業道路上りは川口駅前で1キロ近く混んでいます。国道16号外回り、埼玉市丸ヶ崎で1キロ、市の4号下り越谷市大沢1丁目で1キロです。埼玉でした。はい、千葉泉孝子さん。はい、お伝えします。京葉道路東関道、東京湾アクアライン、千葉東金道路、立山自動車道、すべて順調です。一般道は都内より14号市川インター入り口で両方向1キロ、海神6丁目から市川広小路まではこの時間30分です。2962キロでは船橋からの車が1キロ、反対14号へ向けての車中野来て1キロ、51号は富里インター入り口で成田山へ向けての車、少し流れが悪くなっています。126号上り、千葉市若葉区坂月と下り、反対下り宮古町でそれぞれ交通量が多くなっています。千葉は以上です。ありがとうございました。次の TBS ラジオ交通情報、12時51分ごろお伝えします。パパ、なんで車止まっちゃうの？高速道路の料金所では止まるものだよ。でも隣の車は進んでるよ。え、進んでる車の秘密は電装の ETC 課題。料金所の ETC ラインをノンストップキャッシュレスで通過できます。進んでるね。 ETC 車載機は電装。はい、外道です。トリセンショッピング情報です。トリセンが感謝を込めて今年最後の歳末大食品日、ただいま好評開催中。おせち、お正月用品など大ご奉仕、さらに早朝 10% 引きタイムサービス同時開催中。3つの引っ越しだよ。見積もり無駄なし、明朗会計、ヤングな方にもベリーグッド。ここまでやってこの値段、引っ越しといえばフリーダイヤル154022。引っ越しよ、日通。日通が高いのは品質だけです。東洋ワイドラジオ東京、は12時28分です。 TBS ラジオ A6 して楽しい世界、ここからは毎日新聞社桃屋がお送りします。昨年の片山新聞事故に続いて旧石器発掘捏造報道でも、毎日新聞は日本新聞界の最高峰2001年度新聞協会賞を受賞。新聞協会賞2年連続受賞。スクープといえば毎日新聞、0120468-0120、毎日新聞です。ニンニクは好きだけど刻むのはねえ。簡単手間いらず調理済みの刻みニンニク、桃屋から新発売。こんにちは、富士薬品の吉沢京子です。うちでは富士薬品の常備薬を使っています。頭痛、肺痛の薬でしょ、風邪薬、それに婦人生薬など、まさかの時にとっても頼りになります。富士薬品の常備薬はあなたの町のセールスマンがお届けします。切ったり痛めたり、下ごしらえってとっても面倒。ザーサイチャーハン、ザーサイスープ、簡単手間いらず調理済みの刻みザーサイ、桃屋から新発売。いろんなゲストがいたり、いろいろ外から中継をしてくれるね、はい、カワーニを撮ったりして音が綺麗に聞こえてくる中継もありますが、そういうことってやっぱりいいだろうなと思って期待をしながら呼ぶわけでしょ。全く期待しないで呼びますからね。ラッキー池田さん。はい、期待してください。はい、聞こえました。現象の声のように感動した、はい、感動しました。あのね、浮かんでますよ。あの大津海に見えます。カモメ、あれカモメですね。カモメ、カモメですね。カモメが浮かんでる。まだですね。もしもし、カモメはどこでだって浮かんでるよ。あ、そうですか。いや、あの
すぐそこまで来てるんですよ。来てるのは、波が止まってる、ちょっと色変わってるあたりがそうなんですよね。そうですね、うっすらと薄の波状の鳥が少し見えますね。ちなみに、そこからどのぐらいの大きさで見えるんですか？ここからですか？はい、どのぐらいの大きさというかですね、こう、その海の色が変わってるんですよね。うっすらと白くなってます、ね、海が。ですから、肉眼ではまだ見えないっていうところですかね。そうですね、まあ、大きい大きい白いものは見えないですけど、その波状のものが大体500メートル先ぐらいですね。ですから、カスの波状といいますのはね、その氷と氷がそのぶつかって、まあ、かけたやつがですね、先にその流氷として現れるということなんですよ。でこれはロシアのアズール川の川の水が凍った氷なんですね。そうですね、オホツクに出た川の水が凍りますから。なるほど。はい、ちょっと今、ラッキーさん、ちょっと一言言わせて。あなたね、ハワイの日帰りだったから、はい、網走が1週間いなさい。来週だったらじゃあ届くのかしら。いや、もう来週とかそんなもんじゃ、数時間で、これ、もう、数時間で来たんですよ、これ。大体いつ頃ですか？何日にも切断すると思いますよ。半日、次第打ちですか。ですから、今日先日付き合っていただいたのは、ね、北海道コートの坂上さんですけど、坂上さん、これ、今日来たってのは、なんざら、ね、失敗じゃないわけですね。まあまあいいとこでしょうね。ね、苦しくなったんですけど、いやー、家内が隣でですね、あまりに寒くてですね、目がけるにも涙、何もすぐ凍っちゃうぐらい寒いんですけど、どうですか、感動しましたか？はい、ちょっと無謀な企画ですよね。いやいや、とても無謀、ない、無謀じゃない。ひょっとしたら、ね、流氷船さんの瞬間を完全生中継お届けできるかと思ったんですけど、ちょっとだけ惜しかったと。ちょっと一日違いでしょうかね。計算聞きました、一日違いね。でもあと30分で届くってことはないですか？あと30分どうですか、坂井さん。30分、あと30分で。微妙なところでしょ。微妙。微妙な。あのね、切断しちゃうと、もう波の音も何もなくなってしまうんですからね。そうなんですよ。この瞬間をお伝えするってのは、いかに難しいかですね。普通はそこで諦めるんだよ。で、行かないよ、大体この時期に。はい。あなたね、はい、そこの網走でしょ、今。はい、そう、網走で。網走にオホーツク水族館っていうのがあります。オホーツク水族館、はい、はい、その水族館の中にね、エイのコーナーがいて、いろんなエイがいますからね、はい、それ見に行って、夫婦でね、バカっつってて。有料にしたんですから、なんで有料に行きますか。じゃあちょっと網走刑務所でも拝んでですね、帰りたいと思います。はい、はい、どうも、坂上さん、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ちなみに、はい、14月2月の10日前後に流氷祭りがありますんで、皆さん遊びに来てください。流氷祭りだ。一面雪。あの北海道タクシーの運転手さんはしばらくいい客乗せたぜって、あっちこっちで話するよ。バカなやつでって。A さん、じゃあ今日北海道行くなら A さんがね、見てこられるかもしれないですね。さあ、それでですね、はい、今週って今年の締めくくりになるかと思いますけど、たくさんの手紙いつも支えられております。ありがとうございます。その中には毎週くださる方がいっぱいいらっしゃいます、はい、初めての方もいらっしゃいます、はい、毎週くださる方の中に岩槻の小宮さんというお名前は、はい、もう皆さんご存知なんですが、はい、その岩槻にもう一人鴨川さんという方がいらっしゃるんですね、はい、この鴨川さんは野坂さんが登場し始めた頃からよくお手紙をくださるんです。でも聞いてらっしゃるのは今年の1月から聞いてらっしゃいますね。はい、1年間、はい、1年間聞いた中からちょっと記憶に残る言葉だけをってメモしてあります、はい、それをちょっと皆さんにご紹介しながらこのコーナーをやろうと思いますね、はい、まず10代目三五郎さん、襲名披露の直前に来ました。いらっしゃいましたね。で、口上は初めてですから稽古にはならない。ほら、芝居は稽古するけど口上って稽古しないんですよね、それが言われてみればそうだなと思いますね。古舘一郎さん、マルセ太郎さんという人は我々プロを勉強させてくれた。確かにそうですね。それから村松智美さん、野坂さんは、野坂昭之さんです、野坂さんは嘘つきではありません、嘘好きです。嘘が好きなんです。嘘つきではなく嘘好きです。その野坂さんの言葉、私は博打は嫌いですが、こっち毎日が博打のような人生です。昨日もしばかったですよね。面白い。本当に博打のような人生。たっちゃん、たつきよしひろさん、はい、南さんはいつもにっこりしていてどうにもならなかった。つまり写真家にしてみると、普段みんなに撮られてない顔を撮りたいわけじゃないですか、はい、でカメラを用意すると南さんそっちの方向いてにっこり笑っちゃうんだろうね、
隙間がない、油断がならない、常ににっこりしてたんでしょう、それをたつきさんが言うから面白いんですよね、ラッキーさんのレポートの中から、野崎さんという広島の78歳のおばあちゃんですね、はい、歳月が私を変えて笑えるようになりました。結婚式の20日前に広島原爆です。広島で彼を失ったとおっしゃっていた野崎さん78歳、これはラッキーさんのレポートの中でおっしゃってました、はい、新藤兼人さん、老人になると老人がよく分かってくる。そうですね、僕もそう思いますね、城山三郎さん、戦時中の大義は忠君愛国しかなかった。戦時中の生き方は忠君愛国しかなかった。城山さんもいろいろといい言葉をたくさん残してくださいました、これからもね活躍をなさっていただいて本にたくさん残していただきたいと思います。北山治さんです。戦争を知らない大人たちになった、これは彼が作った戦争を知らない子供たちという歌を作詞した当人が言ってるところはとても面白いですね、はい、山田太一さん、川崎市は特に見せる場所はないんですが住んでいる人は大体満足しています、うん、面白いね、そういうところってありますよね、はい、旗から見てるとの住んでることとの違い、寺島久彦さん、ざわざわざわわざわわざわわと思いつくまで1年以上かかりました、名曲は。服部浩一さん、今の子供はアウトドアで遊ばないから大きな声が出ない、本当に声を出してないって心配してましたね、幼稚園の園長さん。それから山ちゃん先生、人の話は聞いてあげる、そして一緒に泣いたり笑ったりしてあげる、これは保健室の先生としての言葉、はい、三宮真由子さん、私は4歳まで美しい青空や夕焼けを見られた、生まれながらに見えない方たちよりずっと幸せです。スミス A さんの話を僕がしました。そのスミス A さんの言葉、ご飯は主食にもおかずにもなります。山中さんのレポートの中で羽子板の職人さんのところ行きました、はい、その教え羽子板の西山さん80歳の飽きない言葉の美しかったことは忘れられません。本当に羽子板をこさえている、ね、作るじゃなくてこさえてる。それから中西太さん、根菜とちりめんじゃこで育ちました。お尻は根菜とちりめんじゃこでできてたんですね。日森慎一さん、これ先週でしたね、子供のご褒美にお話をなさった、昔話やなんか、ご褒美にお話をする、ご褒美にお小遣いあげるとかご褒美にプレゼントするじゃなくて、子供がなんかするとご褒美にお話をしたおじいちゃん、いいおじいちゃんですよね、はい、野坂昭之さん、ハワイはホノルル、先週ラッキーの言ったところ、ハワイは日本から見たら東太平洋なのに12月8日の大本営発表では西太平洋と言っていた。そう言われればそうですね、というふうに鴨川さんは放送をお聞きになりながらメモしてらっしゃる、はい、覚えておく言葉、あるいは気になった言葉、それから、これはもう概略こうなってるんですけど、もっと細かい言葉遣いとかいろいろご不満も書いてあるでしょうし、はい、怒ってもいらっしゃる場合だってあるかもしれませんが、今日は、岩槻市の鴨川静子さんの今年のメモと、はい、今年土曜ワイドラジオ東京から作ったメモを、締めくくりにさせていただきました、はい、最後に曲がかかりますか。今日はとてもかかってますね、はい、今日はかなりかかってますよ、はい、では一曲お聴きいただきましょう、はい、ジルベール・ベコーで、そして今は。De tout ce temps, que sera ma vie? De tous ces gens qui m'indiffèrent maintenant que tu es parti, toutes ces nuits, pourquoi, pour qui?Et ce matin qui revient pour rien, ce cœur qui bat, pour qui, pourquoi, qui bat trop fort, trop fort,
Et maintenant, que vais-je faire? Vers quel néant glissera ma vie? Tu m'as laissé la terre entière, mais la terre sans toi, c'est petit. Mes amis, soyez gentils, vous savez bien que l'on n'y peut rien. Même Paris crève d'ennui, toutes ces rues me Et maintenant, que vais-je faire? Je vais en rire pour ne plus pleurer. Je vais brûler des nuits entières. Au matin, je te haïrai. Et puis un soir, dans mon miroir, je verrai bien la fin du chemin. Pas d'une fleur et pas de pleurs au moment de l'adieu. Je n'ai vraiment plus rien à faire. Je n'ai vraiment plus rien. ジルベール・ベコーで、そして今はお送りしました。はい、先週おすぎとピーコが登場しましたけれども、はい、おすぎとピーコの意見に賛同する、特にメディアの在り方、メディア批判に関してはもうその通りだというお手紙をたくさんいただきました。本当にそう思うんだけれども、脱税をするってことは悪いんだけど、その脱税をして保釈の時にヘリコプターが何機も飛んでるっていうのはよく分かりませんね。何を中継して何のために中継したいのか、つまり知らせなきゃいけないことって別にもっと大事なことがあるんじゃないだろうかというようなことは今週も感じたばっかりなんですが、ラジオの場合は映像ではなくて言葉だけですよね。で、多分映像はTBS は見えますというキャッチフレーズで言えば、皆さんの頭の中で映像を作ってるということはあると思います。で、そういうふうに考えると、寒風吹きすさぶ岬の先でですよ、ラッキー池田が来ない流氷を待っているところは想像できますよね。で、想像しているともう冷たい風の中で彼は自分の立場をなんとか来週につなげようとしているわけでしょ、はい、そのそばに奥さんがいて、奥さんはなぜか冷静に見つめながら無謀でしたねって言ってるその辺のその後夫婦がどういう会話をするかとか、そういうのは全部想像じゃないですか、こちらの想像で楽しめるわけですよ。で、この彼がね、網走に行く気になったのは僕がさせたには違いないんですね。武田さんという網走で獣医さんをやっている北狐を守った先生がいるんですよ、その北狐を守った先生が A さん、流氷のつく晩に来てくださいよ、氷がざわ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 しながら近づいてくる、そのさっき言った川の氷ですよ、ロシアの川の氷が凍ってどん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 流れ着いてきて、そして、その流れ着いて漂着した瞬間に波の音から全ての音がパッと聞こえなくなっちゃう。で、静寂の世界になる。と、静寂の世界の時に自分たちの持っているグラスの中のお酒を乾杯するんですって。静か、それまで海の氷の音がいっぱいしてるんですよ。それがパッと止まって音がしなくなった時にみんな待ち構えてて、で、この自分たちのグラスの中の氷の音を楽しみながら飲む、これが A さんうまいんですよって言われた話を紀伊国屋ホールでラッキーにしたんですよ、はい、いつとか何も言わないで、その話だけで彼は言っちゃったんですね言ってしまいましたね、おっちょこちょいってもおっちょこちょいだけど
でもきっと彼の頭の中にはその氷がたどり着く場面にね、その波が押し寄せてくる、その波が一瞬にパッと凍る、その波打ち際に自分が立っているという場面を想像したんですよ、あの人は。それいてもたってもいられなくなって、それでそれを奥さんに話して行こう、奥さんがまた日帰りっていう、また日帰りだけど行くんだって言っちゃったに違いないです。それしか考えられないでしょね。で、まあ、うまくいかなかったんだから仕方がないとは言うものの、でもその想像力をかきたてた、言葉から想像力をかきたてた、そのかきたてたラッキーさんには僕は何も言いません。立派です、はいはい。でその言葉の強さっていうのはこれからも来年ラジオの中でね、どれだけ我々が自分たちで自信を持つか、はい、そういう方のも含めて読むってこと一つとっても、遠藤靖子さんの読み方のキャリアが、はい、キャリアが読ませるというあの部分ね、それはあなた比較対象して、あなただって生まれてなかったんだから、あの人が読み出した頃にはいいんです。いずれ上手くなればいいんです。はい、気長にします。あなたとラッキーは気長にしてればいい。いつか花が咲くから。はい、さんちゃん、はい。練馬区の畑さんからファクシミに、いやー、遠藤靖子さんの朗読もちろん素敵でしたが、やっぱり笑い声がとっても素敵ですよね。あの桃屋の番組で初めて聞いてから遠藤さんの笑い声の私大不安です。癒しブームなんて言われていますが、遠藤さんの笑い声にはもう何十年も前から癒され続けています。これからも遠藤さん笑い続けてくださいと、ファクシミにも届いています。昨年の片山俊君事故に続いて旧石器発掘捏造報道でも、毎日新聞は日本新聞界の最高峰2001年度新聞協会賞を受賞。史上新聞協会賞2年連続受賞。スクープといえば毎日新聞、0120-468-012、毎日新聞です。桃屋から新しい海鮮キムチの素特急新発売。イカ、エビ、カキといった海鮮素材の旨味を生かした贅沢な作りです。キムチ漬け、キムチ鍋、エスニック料理などなど、本格のコクとうまさが楽しめます。桃屋の海鮮キムチの素特急。 TBS ラジオ A 六助その新世界、ここまでは毎日新聞社桃屋がお送りしました。さあさあ、日通のお引っ越しだよ。見積もり無駄なし明朗会計、ヤングな方にもベリーグッズ。ここまでやってこの値段、引っ越しといえばフリーダイヤル1540-22。引っ越し用日通。日通が高いのは品質だけです。ロンペイのマイホーム一口目も。さあ、来年こそホップステップジャンプの年、 TBS ハウジング新越谷会場はお正月から華やかに新春マイホームフェア。1月2日はタコ作りの名人木村陽子先生の豆タコ教室実演プレゼント。3日はあ、そっくり上野民子先生の似顔絵コーナー。デジカメや人気のゲーム機、ビデオデッキが当たるお年玉ビッグプレゼントに、ぜんざい甘酒の無料サービス。TBS ハウジング新越谷会場は新越の駅前から歩いても5、6分、旧4号線常陽銀行さんの角を入ってすぐです。時刻は12時48分です。ここで TBS ラジオ交通情報です。警視庁の酒井志麻さん、お願いします。はい、首都高速は1時からの入り口閉鎖もありません。中央環状線の内回り小菅ジャンクション右側車線で事故処理が続いています。平井大橋の手前から混んでいて6キロ半40分です。堀切ジャンクションで交わる6号向島線の下りは堀切を先頭に駒形から混んでいて50分です。高速道路で渋滞しているのは東名です。東名の下り沼津の出口で1キロ、富士インター付近故障車が止まって3キロ10分、八重洲の出口では上下線1キロ、そして下り菊川付近8キロ混んでいて25分かかっています。東名の上りは用賀で2キロです。神奈川の134号線下りは平塚の東ヶ原で7キロ、小田原厚木道路の下りは石橋で4キロ混んでいます。警視庁から以上です。ありがとうございました。次の TBS ラジオ交通情報は1時25分ごろお伝えします。水戸黄門第30部が TBS テレビで1月7日夜8時スタートします。どうだろうね、助さん、賀さん、おひげがよくお似合いで、今度の旅はその美女たちで、ああ、旅先でどんな人たちに出会えるか楽しみだな。五郎子様、そろそろ旅の支度が整いましたので。はいはい、では参りましょうか。はい。東京新聞は絞りたての情報を発信します。
掘り下げて優しく伝える東京新聞は共有刊1ヶ月3,250円、読んで納得、価格で満足、東京新聞。ハイビジョンの美しさをもう体験しましたか？ TBS 系の BS デジタル放送局 DSI、 この冬はオリジナルドラマが満載。桃井かおり主演で切ない大人の愛を描いた聖夜の肖像、田口ランディ原作で話題の市川美和子が主演のコンセント、 DSI でハイビジョンドラマの魅力をたっぷりとお楽しみください。さあ TBS ラジオ、この後1時からは小坂井和樹のサタデーウィズです。こんにちは、よろしくお願いします。こんにちは、よろしくお願いします。聞いてた今、ラッキーが流氷見に行って、何の役にも立たない中継して、間に誰かやめろっていうのが一体当たり前だよな、ディレクターにしたって。流氷見に行ったら、流氷がまだ届いてなかったっていう。ひどい中継をしました、今日。いや、生ならではですね。そういうひどいのいないでしょ、あなたのところは。いや、結構、うちは解放がそれをやりますんで。私がなんかその担当になってしまう。さらにパニクるんですけども。でも、音がしなくなる瞬間っていうのは、僕は違うんですけど、はい、スカイダイビングをした時にやりましたよね。時速200キロぐらい落ちていくんですよ、うんうんうん、もうすごい風の音なんです、うん、それでもちろん先生がいてタンデムですから、はいはい、パーンって広げてくれた瞬間、はい、無音になるんですよ。へえ、面白い。ジーンとして浮いてると神々しい気持ちになりますね。なるほどね。このぐらいのこともラッキー嫌いんだよな。はい、今日のお客様、はい、今日はですね、はい、クラシックギターの若きホープ、はい、大萩康二さんが、はい、スタジオで生演奏してくれます、はい、なるほど、はい、そして今回はウィザーヒット級スペシャル、クイズスペシャルでお送りしたいと思います。はい、はいはいはい、今日2人ともペアルックみたい。あら、ベージュと茶色の、いや、ええねえ、いやいやいや、否定しないで。あの大概そういうこと言われると嬉しかったりするんですけどね。今日は別にどうでもいいけど、その間にマイクがあるじゃない、そのマイクの下で手握ったりしないでくれる。そんなことしませんよ。じゃあ皆さん想像してお楽しみください。やるならテーブルの下でやってほしい。テーブルの下はやってました、すいません。なんだ、見えるラジオだったんだこれ、やっぱり。よろしくお願いします、はい、また変な誤解を招きますからね、はい、さん。はい、富山さん鼻詰まってるから、変な誤解を招きますって。ちょっと詰まり気味で、ね、ちょっと、そうですか、はい、失礼いたします。ありがとうございます、よろしくどうぞ。はい、乙女探検隊です、平井舞子さん。はい、はい、築地から新橋にやってまいりました、はい、この駅の周辺にはチケットショップがとても多くて何軒か回ってみたんですが、はい、この時期人気なのは映画のチケットだったんです。皆さんお正月に見に行くものを今のうちに買いに行かれるそうなんですね、はいはいはい、で新橋のチケットショップで一番人気だったのはブラッド・ピットのスパイゲームでした。売り切れのところもあったんですけれどもね、うん、皆さんお正月どのように迎えられるんでしょうか。はい、はい、以上です。良いお年を。さあ、そのお正月の前の年越しそばですけど、そばなんてものは歯で食うんじゃない、のど越しだ。はい、すごいね、あの言葉遣いがまた良かったですね、山中一郎さん。はい、私はですね、今芝大門のですね、さらしなさんのというお店の前に来てるんです。はいはいはい、もう中はもう超満員です。あらら、店先に明治初期のですねガス灯もある風情のあるお店の前なんですけど、芝大門さらしなさんですけども、はい、その前にやはり藤村さんと一緒にいます。藤村さん、まだ積み残しの質問がです。はいはい、ざるそばと盛りそばの違い、はい、短く、まあ、今はね海苔がかかってるだけでね違ってますけど、昔はねおそばとおつゆがすごい違ってたんです。あ、そうですか。海苔がかかり出したのが明治の初めだ。初め、あ、昔は海苔、もうそばとつゆも微妙に違って、違ってるわけですね。ほんのちょっと、ほんのちょっと、だってそんなに凝ったことできない。よっぽど丁寧なとこじゃないがいい。ああ、なるほどね。それがだんだん簡便になっちゃって、海苔がかかればざるになっちゃって、お客様が何にも文句言わなくなったんで、お蕎麦屋幸せですね。もともとは違かったのね。ということです。はい、放送の世界もお叱りいただくことが少ないので、本当に放送タレントは幸せですね。はい、ラッキーはもう飛ばして、来週はイルフネテ船長さん区会です。はい。それで船長さんにお会いしたかったという三宮真由子さんと、船長さんを中心に俳句の話をのんびりとやりましょう。はい。そうですね。はい、で、土曜ワイドのびっくり箱の方の先生ですか、乙女探検隊だ。はい、乙女探検隊ですね。我孫子って書いてアビコと読む、この独特の呼び方は東京だけじゃないんですよ。大阪にもアビコってあるんですよ。そうですか。なんか意味があるんでしょうね。調べときましょう。このアビコにお住まいの小西孝子さん、児童心理学精神科医の小西先生に、アビコ界隈を歩いていただきます。はい、そしてびっくり箱お便りはいただかない、すいません、年賀状もたくさんいただきますし、 そうですね、その郵便の整理をする放送局の方の事情もありますので、はい、はい、これだけ言ってもラッキーが入ってきませんね。
タキさん。あ、もしもし。もしもし。もしもし、もしもし。もしもし。はい。優勝の音が聞こえる。聞こえません。あれ、今のは何だ。もしもし。もしもし。エさん、あ、エさん。はい。あ、サイザキのですね、麓の異例の漁港があるんですけども、はい、そこにですね、その流氷かと思われるですね、そのベチャベチャになった氷が少し見えました、見えました、ね、協力してるな、はい、夫婦で協力してるな、今、いや見える、ほんの少しですが見えた、これが見えたということは、もう風さえ吹けばですね、はい、その大方のいわゆるその氷の塊、流氷が流れてくるとね、いうことで。でももうちょっと調べといた方が良かったです、まあ、妻はこう言ってますけども、私はあの決して失敗ではないと、思っておりますので、はい、ねえ、はい、でも、ラッキーさん終わり良ければ全て良しってことで、そうですよね、あのちなみに流氷はそのアメリカの川の水が凍ったもんでしょっぱくないということですね、ぜひ食べてみたかったですね、あの食べてみたかった食べてみたかったです、残念です残念です、ね、残念でした、はい、でも冬の魚は美味しいですから、なんか奥さん美味しいもの食べて帰ってらっしゃい、いや、もうこれからすぐ飛行機乗んなきゃいけないんで、そんな暇はありません、そうですか、じゃあとっとと帰ってきてください来年もよろしくお願いします、はい、どうもどうも、良いお年を、あ、奥さん良いお年を、はい、あ、ねえ残念だったけど、でも元気そうだからいいですね来年も思いつかないね、最ラッキーの中継はやっぱり最後やっぱり年の瀬見事な中継で、やっぱりラッキーって素敵だって言って年を迎えたかったんですよ、私、はい、いやもう素敵なご夫婦でやっぱりダメだったでね、あの年を新しく迎えたくなかった、新しいレギュラーメンバーが決まってよかったですね、はい、ラッキーさんの奥様、知りませんよこちらは栃木県の大沢のりおさんからファクシミです、今年も皆さんご苦労様でした、年末今大掃除窓拭きをしていたら会いたいよが流れてきました、はい、ガラスの曇りと目の曇りが分からなくなって手を休めてしまいましたというファクシミです、こちら佐島郡の田中和子さん、今日の玉木さんのお話とってもためになりました、私ある種のクラシックやオーケストラの音を聞くといつも落ち着かなくてイライラする、はいはいはい、あるんです、これって私の教養のなさなんだわなんてコンプレックスに実は思ってたんですが、今日の放送でそうじゃないんだということが分かって嬉しくなりました、はい、来場から、カーペンターズ、あの歌好きだな、えんや、あ、そうなのかということを思いながら今日は楽しく一日過ごせました、これ、これだけファクシミリだろなんだろうって、えんさんの歌が良かったっていうのが一つもないね、いや、あるんですけど、ほら、サンダロさんはね、えんさん照れるから、ね、いやいや、照れませんよ、照れませんよ、ごめんなさい、野坂のシーンCD はかける、小沢昭一の CD はかける、散々やってて、なんで、なんなんだよ、ね、照れるんじゃなくてないのごめんなさい、よかったですよ、よし、年が明けたら嫌ってことかけちゃう嬉しい、楽しみ、何でもいい年になりそうだわ、純正率をね、ぜひとも、はい、さて来週ですが、はい、乙女探検隊は精神科医児童心理学の小西孝子さんに阿鼻子界隈をご案内いただきます、はい、六助小遊録は新春ラジオ区会ということで、湯船亭仙郷さん、三宮真由子さんをお招きします、はい、楽しみです、はい、宛先は郵便番号 107-8066、 あ、そうだ、小西さんと、でもいいの、あ、もうおはがきはもう、 あるので行きましょう、あ、はい、はい、申し訳ございません、はい、はい、また当日ファクシミリね、受け付けますからお電話いただくようにしましょう、はい、来週ね、そうですね、はい、また終わり良ければじゃなくなってしまいました、失礼いたしました、さあでは TBS ラジオ A 六助その新世界終わろうとしています、え、時計を見ながらやろうとしています、何か一言ずつ、いやいやいや、いや別にございませんので、富山えりまとめようとしております、はい、今日も朝8時半から4時間半はがき電話ファクシミでのご参加本当にありがとうございました、では出演者をご紹介しましょう、ラッキー抜かしていいかな、え、いやいや、中継はラッキー池田、佐伯恵里さん、そして山中一郎TBS954 情報キャスター平井舞子、毛利美智子、渡辺明、本当にね、はい、今日もというか、はい、今年1年本当ありがとうございました、ありがとうございました、本当に、でもまた来週もございますのですよ、はい、お正月にまたお会いします、そうですね、はい、スタジオは A 六助、富山えり、阿部さん太郎でした、また来週です、いよいよ年をありがとうございました、お願いください。